ノックの音に私はドアを開けた。シーランがついてこいと手招きをしている。私はうなずき、彼の後に続いて開花の部屋へ向かった。ロカルート、静かな始まり。このままロカとの名役関係を続けてくれないか。いい提案のように思えるけれども、 BGM は不穏。それってつまりどういう。そして今日もヒロインに飲んだ翼と酔っ払いのような名前をつけてプレイをしていきます。つまり君はこれからも皇帝の妻を演じ、おとりとなって再び白銀の騎士をおびき寄せてほしい。ここで選択肢、二度も通用しないよ。もう妖剣には会いたくないの。妖剣とは白銀の騎士、そしてそれはロカのために。この三択か。一番下の選択肢だけ肯定的に捉える感じかな。まあ順当に行くんであれば下の選択肢でいいかな。それはロカのために。そんなことを私にさせるのはロカのため。シーランは目を閉じた。ロカの取り合いですか。どうか頼む。おとりとなってもう一度白銀の騎士をおびき寄せてくれ。頼み事なんて珍しい。あの晩、白銀の騎士の態度を見て確信した。彼の中における君の存在は大きい、特別な存在っぽいよね。これはロカのためであり、イエセイ大陸のためでもあるが、君の世界のためでもある。だいぶ考えが柔軟というかね。まあそもそもシーランがロカと盟約を結んでいる時点で考えが柔軟なんだろうなっていうのはあるけれども。珍しくシーランの顔に感情の変化が現れた。彼は目線を下げ、苦悶の表情を浮かべている。ポーカーフェイスのシーランだけれども、この魔術師と表情というのは表裏一体の存在で、自分の感情をコントロールするためにあえてポーカーフェイスでっていう側面はあるよね。まあもともとこういう性格っていうのもあるかもしれないけど。あの秘密に、もう気づいたのだろう。ロカも知らない、白銀の騎士に関する秘密だ。エメラルド教授の正体が妖剣であるっていう話ですか。絶対そこじゃない。白銀の騎士は表彰の災難の根源だ。私は彼が元凶だととっくに気づいていた。だがたとえ魔法刀の魔術師をすべてかき集めて彼と戦ったとしても勝算はない。それだけの力の差がある。だからこそ私は降臨の魔法陣を選んだ。せめてイエセイ大陸に住まう大多数の人間が難を逃れられるようにと。だが白銀の騎士は降臨の魔法陣を追跡するかもしれない。なるほど、まあ、この降臨の魔法陣というのがヒロインを生贄にしてイエセイ大陸の人々を他の世界に、まあその移すっていうような儀式になってくるんだけれども、まあそれをやったとて白銀の騎士がその氷の魔法陣に入り込んでついてきてしまったら意味はなくなるよね。白銀の騎士は存在しているだけで、私の世界と君の世界にとって普遍の脅威なのだ。そっか、もう一つのセントセシル学院の世界の方で、まあ表彰で、まあ蝕むようなことをやられてしまったらっていう話ね。彼さえいなくなれば我々の問題は全て一瞬で解決する。その時君が元の世界に帰ろうとロカと一緒にいようと、私は全力で君に協力しよう。なるほど、だから手のひらを返したと。生贄に捧げようと追い込んできたくせにっていうところはちょっとあるけれども、まあ、シーランとしては別にこのヒロインを生贄に捧げるっていうことが目的ではなくって、イエセイ大陸を救うための手段の一つだったっていうところで、まあ、もちろんそのヒロインが、まあ、ヒロインだけじゃなく何の犠牲もなくイエセイ大陸の人々を救えるんであればそれに越したことはないよねっていう話ね。シーランは計略を立てて共に妖剣に立ち向かおうと私を説得した。そして彼の言っていることが理にかなっているのは私にも分かった。まあただ俺としてはさらに黒幕がいるんじゃないのかって思っているから、妖剣を倒したとてっていうところも、まあそんな思いもあるけどね。
ここで再び選択し、その方法は少し卑劣だ。シーランに何も反論できない。いや、ここは、まあ、どっちがっていうよりは、卑劣だっていう風に言った時のシーランの反応が気になるので、上の選択肢を選ぼうかな。その方法は少し卑劣だ。でも、やっぱりその方法は、ちょっと卑劣だよ。っていうのは、これは伝えていないっていうことかな、鍵括弧がない。妖剣は2つの世界を行き来する人間で、謎が多く、強大だ。だけど、そんな方法で彼をおびき寄せるのは、なんとなく気が進まない。そう、この世界を行き来する人間、まあ、このヒロインもそうなんだけれども、パラレルワールドを行き来できる存在なんだよね。まあ、だからこそ、その、まあ、降臨の魔法陣が成立したとて世界を行き来するんじゃないのかっていうのがシーランの見立てだよね。私が迷っているとシーランが指を動かす音が聞こえた。振り返るとシーランの生み出した魔法のバリアが階段を上がろうとしている事情を遮っていた。見たことのない顔だな。私は到着です。医師に言われてお湯を持っていくところで。これきっと妖剣、白銀の騎士からの資格なんだろうね。シーランが手を振ると青い光が侍女の唇に割って入った。覗いた彼女の視線にはあの赤く光る宝石が見えた。この宝石を噛むと表彰化するんだよね。シーランが手のひらを突き出すと、侍女は短く悲鳴を上げて倒れた。すでに息絶えている。表彰化する前にってことね。昨夜からこれで4人目だ。お、続々と。ロカを殺すためだけに罠を仕掛け、至るところに伏兵を潜ませている。うん、シーランがロカのその病室として屋根裏部屋を選んだっていうのは、このスパイの侵入ルートを、まあ、できるだけ狭くするためっていうのもあるのかもね。君はいつも行動の正当性を考えているな。だが相手は戦術も武力も我々より秀でている上に、ロカを始末するためなら手段を選ばないような奴らだ。うん、こっちもやりすぎくらいでちょうどいいのではっていう話ね。妖剣はどうしてロカを狙っているの？彼は反乱軍を率いて表彰まで操れる。私たちよりよっぽど強いのに、まあ、なぜ固執するのかっていう話ね。理由なら君の方がよくわかっているだろう。まあ、ロカが敵視しているからっていうのもあるんだろうけれども、シーランは私に直視したくない事実を突きつけた。ロカに対する仕打ちは大きな計略というよりはある種の警告、もっと言えば支援に近い。私は下唇を噛み、必ずロカのそばにいなければと思った。盟約は継続するよ。私はロカのそばにいる。そしてもしまたロカに危機が訪れたら、私も彼を守る。だけどまた妖剣に会えたらもう一度彼と話したい。彼は私と同じく世界の間を行き来する人だから。もし彼の動機が分かってその行動を止めることができれば、これ以上の戦いや犠牲を避けることができる。まあ、その、まあ、白銀の騎士の狙いというかね、まあ、イエセイ大陸を救いたいっていう思いよりは、今のその政治に文句があるというか、そういう動きにも今までは見えていたんだけれども、まあ、もう一つの目線としてはさらに黒幕がいて、その黒幕の下で、まあ、だから二重スパイみたいな状態になっているのかなっていう、黒幕にバレないように反乱軍っぽい動きをしながら黒幕を倒そうとしてる存在が妖剣なのではないかっていうのが俺の読みね。それは難しいだろう。だがいいだろう。つまるところ、今でも君は白銀の騎士に対する幻想を完全には捨てきれていないようだ。あ、幻想というかね、育ての親のような存在だったっていうのが、それが事実としてあるからね。それは幻想ではなく。余計な口を挟むつもりはないが、生涯を共にする者を選ぶなら、白銀の騎士よりロカの方がよほどいいと思うぞ。貴族だしね、お金もあるし。お、再び選択肢、選択肢がいっぱいある。市場はいいから名役の話が先だよ。今は選べる状況じゃないよ。私にロカを勧めてるの？
うん、まあシーランとしてはシーランもロカに思いありそうだからね。ライバルだけど譲ってやってもいいぞみたいな上から目線ですか？いやここはどうしようかな。まあ市場はいいから名役の話なんかちょっとドライすぎる感じもするし、これ乙女ゲームだしねって思うと、まあ一番下かな。この質問をしてどういう反応をするかっていう、なんかもうシーランの反応が楽しみで選択肢選びたくなっちゃう。私にロカを勧めてるの？まさか私にロカを勧めてるの？あなたが男女の仲を取り持とうとするなんて。いや恋バナ大好きでしょ、俺は見抜いてるからね。私がからかうとシーランが冷たい表情になった。図星だからじゃないの？空気が重い。完全に怒らせてしまう前に黙ることにしよう。謝るわけではなくね。今はこんなこと話してる場合じゃないでしょ。分かってるよ、私はロカと一緒にいてやるべきことをやるよ。いいだろう、これ以上私には君にどうこう言う資格はないからな。君が名役の責任を堅守することに期待しよう。ロカを裏切るなよ。まあ、ってことはシーランとしても降臨の魔法陣という手段は選ばない方向性になったわけで、シーランのことはもう警戒する必要はだいぶなくなったっていうことだよね。ロカとの盟約を守ると私はシーランに約束した。そしてロカが寝ている間に皇帝の神父の立場で全ての貴族と会った。陛下は昨日の視察でお疲れになりまだ休んでおられます。ですがシーラン首席魔術師に安全な帰還が叶うよう手配をしてもらいました。あ、細かいことは説明せずっていうところね。皆さんがお帰りになる際の馬車隊も行きと同様たくさんの聖火で飾り付けます。美しく華やかな見舞いにしますので従者の服装にも気をつけてくださいね。それから今夜は高級で盛大な晩餐会を開きますわ。陛下が貴族秘蔵の美酒を振る舞うからどうぞお楽しみに。陛下がいないのに晩餐会を開くのか、何か怪しいな。ひそひそ話聞こえてるぞ。そうよ、この小娘が何か悪巧みをしているのかもしれないわ。不敬だからなそういうの。そしてここで選択肢、直接貴族の名前を挙げて脅す、用費を装って貴族たちを脅す。貴族の名前、ゴマスリ芸人ウェセル公爵か。この場にいないし、あいつ消しちまうぞっつって。いやウェセル公爵健在なのかわかんないけどね。上の選択肢選んでみようか。まあアインたちっていう可能性もあるか。お、違うな、ウェセル公爵いないわ。ボール伯爵、ベイリー夫人、小声でボソボソとよく聞こえませんでしたわ。あ、こいつらの名前明らかに覚えらんなそう。今何をお話になっていたの？もし私を疑っているのなら、陛下がお目覚めになられたら直接説明をしていただくわ。それでいいですか？直接私に名指しされた貴婦人は驚いて震え上がった。傍らの貴族も慌てて彼女の袖を引きながらひざまずいた。皇妃様、あなたのご命令は陛下のご命令です。背くなどとんでもない。なんか手のひら返すようで、こいつらこそ怪しいけどな。陛下と皇妃様にお仕えすることは私ども一族の誉れです。どうか先ほどの我々の失言をお許しください。そんな簡単に許せませんけどね。何かしてくれるんですかね。皇妃様、何卒お許しを。ボール伯爵は鳥が餌をついばむように繰り返し頭を床につけて土下座した。そんなんじゃ足らないですけどね。ドS。貴婦人も床に這いつくばって震え、小声で許しを請う。まあでもこの貴族の立場にあぐらをかいてるようなやつら、皇帝ロカは嫌いだからね。恐れおののく彼らの様子から判断すると、ロカは少しでも失言をしたものを本当に処刑してしまうのだろう。あ、ちゃんと効果があったわけね。いいでしょう、先ほどのことはもう忘れましたわ。皆さんが私の伝えたことをお忘れにならなければそれで構いませんわ。まあこのきっと晩餐会というのを開くことによって白銀の騎士をおびき寄せたいっていう思惑はあるわけでね。まあ当然この貴族たちを危険にさらすわけだけれども、私は
陛下のご様子を見に行ってまいります。皆さんはご自由にどうぞ。私は気取った仕草でシーランに片手を預け、彼に先導させて宮殿の階段を上った。見上げたものだ。貴族の名簿を渡したばかりなのに、すぐにボール伯爵たちの名を言い当てるとはな。いや、鼻につく奴らって覚えちゃいますよね。っていうことではなく、緊張して何度も名簿に目を通してたから覚えちゃってたの。演技やハッタリを聞かせるの本当は苦手なんだけどね。いやいや、女優さんのパロディーネームでやらせてもらってます。私も君の言いつけ通り、最も信頼できる医師と従者をロカの治療に当たらせている。シーラン教にも響く言葉でしたか。はじめまして、ランシェ通りの医師ミレーと申します。ミレー先生、ご健在でしたか。お噂はかねがね。エリクスです。縄文警護担当でフィオーレ通りに住んでいます。エリクスこそ名前以外一番謎だった人物。坊ちゃん、いえ、陛下に家で栽培したチューリップをお持ちしました。若奥様はとても美しい。さあ、一輪どうぞ。早速くどきに来やがって、油断も隙もないようなやつだな。そう言うと衛兵は一輪の赤いチューリップを私にくれた。その花は鮮やかでほのかな香りを漂わせている。これ嫉妬しちゃうんじゃないのロカ。ミレー、エリクス、どうしてだろう。この人たちの名前に聞き覚えがあるような。寝言で言ってましたね、ロカが。耳障りな声がする。しかもそいつは俺の花嫁をナンパしてやがる。ほら、俺は皇帝になったんだ。そいつの首をはねるよう命令してもいいか。エリクス、最終回ですかね。バカ、なんて残酷な。幼い頃のあなたは俺のズボンを履いていたことだってあるのに。足の長さが合わなくて少し引きずっていましたよね。いやいや、命と引き換えにしては恩が小さい。どうやら本当に命が惜しくないようだな。これでお別れか。俺は何も嘘は言ってない。ミレーさん、早く助けてよ。ノリが軽いな。若君様、私たちはシーラン様からお世話を頼まれました。目下宮宮内には多くの内通者が気を伺っており、信用できるのは私たちだけとのことです。そんな彼らも金を積まれてっていう展開嫌だからね。っていうか、あの鳥みたいな持ち物何？ミレー先生の若という呼び名を聞いて私は理解した。二人はロカの話に出てきたアルネージュ城の知り合いだ。アルネージュとは故郷の名前。確かミレーはロカの母親の主治医で、エリクスはロカと一緒に育った護衛だ。そう、あのね、ミレー先生はロカのお母様の主治医だから、ご健在なのかっていうのが、まあ、意外というかね、年齢的にもどうなのかなって思っていたところでした。で、エリクスは完全初登場というかね、護衛だったんだね。あの年、彼らは治療に向かうロカを都まで護送したため、アルネージュ城の滅亡から逃れていたのだ。あ、だから唯一の同郷の人たちっていうことね。こめかみに指を当てて思い悩んでいたロカがベッドから体を起こした。お前たちには平穏な日々を送ってほしいと思っていた。だから行為簒奪を決めた時、皇宮の外の任務に就かせたんだ。そのまま都を離れるように伝言もしたはずだが。巻き込みたくなかったわけね。本当に聞き分けの悪い奴らだ。暴君っていう風に言われてるのどう思っていたんだろうね。私たちは若君様と同じルーツを持つものです。当然最後までお付き合いいたします。まあその意図も汲み取ってくれたんだろうね。その高級の中の業務から外されたっていうことも悪く思ってるわけじゃないもんね、きっとね。そう言うとミレーさんは慈愛に満ちた目で満足そうに私を見つめた。コーヒー様は本当に可愛らしいお方ですね。もしお母様が天からご覧になっていたらさぞお喜びでしょう。いや、これは悔やまれるよね。ああ、やっぱり皇帝はいいよな。俺は相変わらずさっぱりだ。
フィオーレ通りにも俺を見染めてくれる美しい子はいないしさ。エリクスはロカより年上なわけだよね。痛いおじさんっていう感じじゃない？若ぶってるけど。エリクス、あなたは口先ばかりで頼りなく見えるのよ。あなたに一生を託す女性がいないのは当然よ。お、結構言うね。そんなのデタラメだ。若は俺よりおしゃべりで理屈っぽいのに、こんなに可愛いお嫁さんをもらってるじゃないか。エリクス。ロカはエリクスに殺意すら感じる視線を送った。いや、仲良しだな。若い護衛はすぐに口をつぐみ、残ったチューリップをロカに押し付けた。若、この花は本当にあなたに贈ろうと思ってたんだ。若奥様にあげたのはついでで。エリクスは慌てふためいている。でも可愛いやつだよな。でも私は彼らの会話に加わる気はなかった。水いらずな感じにさせてあげたいっていう思いもあるね。ロカは怒りのあまりに言葉が出てこないのだ。もし私も一緒にエリクスとはしゃいでしまえば、この場はさらに荒れてしばらく収まらない気がする。いや、でもロカとしてはここに混ざってほしい思いもあるんじゃないのかな。まあそれはゆくゆくっていう感じかな。突然ロカがふっと笑った。冷笑でも作り笑顔でもない、心からの無防備な笑顔だ。あ、皇帝としての表情じゃないロカが見られる瞬間かもね。この二人こそがロカの真の家族なのだろう。彼と過去をつなぐ唯一の大切な絆なのだ。皇帝の車列は順調に皇宮へ向かった。別荘から向かいます。ロカの熱は少し下がったが、私は馬車の中でも彼を休ませ続けた。無理して起きようとするからに、今夜は晩餐会なのだから体力を温存しなければとなだめて寝かしつけた。これはお母様の影響もあるんだろうね。いくら花嫁、妻の前だとしてもシャキッとしていたいっていう思いがあるはず。お前はずっと俺を守ろうとしてくれているな。まあなんなら妻の前だからこそシャキッとしていたいっていう思いあるでしょう。余計なことは考えないで、私は盟約に従っているだけだよ。あなたは今まで盟約に背かなかった。だから私も裏切ったりしないよ。まあ一度でも裏切ったらそれが最後だけどね。お前は別の世界からやってきて、かつては白銀の騎士に守られていた。お前が奴に特別な感情を抱いているのも知っている。うん、特別な感情っていう言い回しにするあたりがね、やっぱりなんかロカの嫉妬深さが伺えるというか。だから、この盟約に対するお前の忠義など、期待していなかった。だがお前は、俺を選んだ。お前は、運命が俺に微笑むこともあるのだと教えてくれた。ありがとう。おう、ここでお礼を。そう言い終わると、ロカはおとなしく枕にもたれて、ぐっすりと眠った。無事皇宮へ戻ると、ロカと一緒に神殿へ向かった。終始、私はロカのそばに立ち、親しげに寄り添って、狩りに敵対する人間が近づけないようにした。部屋に入った後、私はすぐにドアを閉め、ロカをベッドで休ませた。そのまま傍らの椅子に腰掛けて読書をしていると、すぐに晩餐会の時間になった。あっという間に夜に。私はロカを起こし、彼が服を着替えている間に化粧台で口紅を探した。今日は一日中あなたが姿を見せなかったから、きっと貴族たちは何かあったんじゃないかと疑ってるよ。最適な答えは、私たちが極めて親密で容器の美しさに溺れて部屋にこもっていたんだと彼らに思わせることね。いつの間にかヒロインの方がノリノリ、この設定。そう、具体のそばには大抵容器がいるものだよ。そういう話はあなたの世界にもあるんでしょ。お前たちの世界を観察しているとき、お前たちがテレビという名の箱で芝居を見ていることを知った。お前と一緒に少し見ていたからなんとなくわかるぞ。独特のパブリックビューイング。だが先に言っておこう、確かに俺は暴君だが、俺を惑わす容器なんて今までいなかった。お前が俺のただ一人の花嫁だ。実は
あなたが水鏡で私の世界を覗き見していたと思うと、すごく不愉快になるの。今から暴君と陽気の物語を演じるのよ。私はプロの陽気として、あなたに印を残す必要があるの。さあ、いい子にして座って。どこにつけたら目立つか確認させてもらうよ。やっぱり口ですかね。どこに印を残したらいいだろう。あ、選択肢くる？首、鎖骨、両方につけよう。もう選んじゃった。両方でいいでしょう。貪欲な陽気のキスは絶対に一箇所だけにとどまらないはずだ。だから首にも鎖骨にもキスマークを書かなきゃ。この時、私は自分が絵画専攻であることに感謝した。描いた、描いたキスマークは満足のいく出来栄えだった。深く浅く、どれも本物そっくりだ。本物は口にしちゃいましょうか。だけど、鏡を眺めているロカの顔は不満そうだ。情熱的な花嫁だな。キスマークだらけだ。本当に、これだけ情熱的に迫ってくれたなら、どれだけ良かったか。あ、でもこれをつけたまんま人前に出るのは別にいいんだ。妻がこれほど情熱的なら、俺もお返しをするべきだろう。お前の首にも小さな印を残そうか。まあ確かにね、片思いみたいに見えちゃうもんね。両方についていてこそラブラブに見えるっていうのはあるかもね。でもだとすると、皇帝ロカも口紅を塗っていたのではっていう風になるけどね。まあ別に今となってはメンズメイクも珍しいことではないけれども、この時代としてはね。うん、一つだけ、一つだけだん。おっ鳥のお面のくちばしで、あ、これお面なのかな。持ち歩いてるの何なんだろうってずっと思ってたけど、後頭部を強く叩かれたロカは頭をさすりながら怒りを抑えて黙り込んだ。ミレイさん、俺はもう大人だぞ。いつまでもお面で叩くのはやめてくれよ。いや、なんか医療器具か何かなのかなって思ってたんだけど、お面なんだこれ。若君様、お母様は常に騎士としての振る舞いをするようにあなたに教えてこられませんでしたか？うん、シャキッとするようにっていうとこでしょ。レディーにそのように接する騎士がどこにおりましょう。レディーへの求愛は礼儀正しく優雅に品位を保ってください。ジェントルマンでいて。わかったわかった。そうするよ。ロカは渋い顔で私の手を取ると肩を落としたまま部屋を出た。いや、あのミレイさんがお母様代わりみたいなところあるんだろうね。廊下に出ると入り口の横で護衛のエリクスがクスクス笑っているのが見えた。エリクスだけにね。クスクスと、これたまたまなんだろうね。この3人は本当に仲がいいな。その後の晩餐会は順調だった。酒が飲めるぜ。私がロカにつけた印の効果は抜群で、貴族たちは皆うつむき、まあ突っ込みづらいもんね。まあクスクスするわけにもいかないし、皇帝を直視しづらそうにしている。気まずい空気流れてない？若い貴族の娘の中には頬をあからめている者もいた。ママあれ何ってちっちゃい子言ってるよきっと。結果ロカの発熱もごまかすことができた。あ、そっか、顔が多少赤くなっていても、まあお酒だったりだとか、まあいろんな理由だったりっていうところが、まあこの辺で、まあうまくごまかせたってことね。この陽気と終始目線で愛情を伝え合っている彼の様子に皆が注意を奪われたからだ。いや、でも注目集めちゃうといつもより具合悪いんじゃないのかっていうのに気づく人も出ちゃいそうだけどね。普通に振る舞うのが一番良かったのではとも思うけど。食事の後、私は貴族たちに自由に過ごすよう言い残し、ロカの手を引いて神殿へと戻った。まあでも普段通りにしようとすると普段と比較されちゃうからか、全く違う感じにしたっていうことで、今までと比較できないようにしたっていう策かな。部屋に戻ると待ち構えていたミレイ医師がロカに解熱剤を飲ませベッドに寝かせた。お酒とか飲んでないでしょうね。薬とね、まあ当然良くないからね、一緒にだと。そして定期的にロカの濡れタオルを変えるよう私に念を押した。早速ロカの濡れタオルを交換すると、彼はまた悪びれもせず私の手を握った。タオルで頭を冷やすより
花嫁がそばで眠ってくれる方が早く元気になれそうだ。都合のいいことを言うよね、こういう時。これ以上わがまま言わないの。あなたが病気だからベッドを譲ってあげて、私はソファーで寝てるんだよ。病気が治ったらソファーに戻ってよね。一緒に寝るわけじゃないんだね。私は口を尖らせ、ロカの額にタオルを置くと立ち上がってソファーの方へ向かった。いやでもそもそもね、皇帝のベッドを譲ってもらったっていう優しさがあるわけだからね。しかしその時、傍らにいたミレー医師とエリクスが声を押し殺して笑っていることに気がついた。何を見てるんだ、明かりを消すぞ。お前たちも帰って休め。むすっと不満げな表情を浮かべたロカがミレー医師とエリクスを追い出しにかかる。ミレー医師は退出する前、私に優しい笑顔を見せた。見守ってくれてる。若君様の熱はだいぶ下がりました。今は微熱程度です。恋の微熱ですかね。あなたがおそばにいてくださったから、こんなにも早く元気になられたのですよ。うん、こういう気の持ちよう大事だからね。私にそんな力はありません。きっと彼の体が丈夫なんですよ。いや、生きる希望を与えているっていうの大きいと思うよ。ありがとう。若君様は昔から心の休まる時がありませんでした。ですがあなたがそばにいるととても嬉しそうだわ。うん、久しぶりにそういう表情を見られたっていうのはあるんだろうね。で、一夜明け、という感じかな。私とロカは陽気が暴君を魅了する狂言を演じ始めた。朝から元気といった場面ではあるけど、今回はここまでにしておこうかな。いや、正直ね、アルネージュの人間はもう全滅していると思っていたからさ。ロカは孤独な皇帝で、シーランという味方はいるけれども、あくまでビジネスパートナーで、だからヒロインの存在が必要だったというストーリーでね、それだけでもいいかなと思いつつも、それだとヒロインの負担が大きすぎるかなというのもあってね、ミレーさんとエリクスの存在には安心したというか、アインルートでいうところの聖職者部隊やラット警部の人たちみたいな居場所が取り戻されてよかったなって感じだったよね。まあロカにはね、一人で背負いすぎなくていいんだよと伝えたくなるストーリーではありますが、今回は恋の微熱編をキスマーク付きでお届けいたしました。今後も引き続き男性目線で彼の気持ちを紐解く乙女ゲーム実況者として、そして 2.5 次元アナウンサーとしてプレイをしていきます。もしよかったら高評価やコメントをしてもらえると嬉しいです。今回もご視聴ありがとうございました。また次回もお待ちしております。